うんじゃない。僕の魔力に、この低級な魔法が釣り合わなかっただけ。もっと上位の魔法なら、こんなことにはならないんだ。なんだよ、転校生。君も僕のこと、馬鹿にしたいんだろ。そりゃそうだよな。貴族のくせに、あんな初歩の魔法で爆発なんて。頑張った。本心はどうだか。なんだよ。同情か。いいんだ。別に。笑いたい奴には、笑わせておけばいい。次の自由課題で、全員に分からせてやる。僕の才能は。入るぞ。何を慌ててんだ。もしかして、何かいかがわしいことでもしてたんじゃ。最低だな。冗談だよ。そんなことより、ちょっと、手伝え。何をって、課題に決まってんだろう。自由課題の提出、明日ってことくらい知らないのかよ。ちょっと、終わってなくてさ、もう少しだと思うんだけど。どうせ暇なんだからいいだろう。僕の手伝いができるんだ。光栄に思え。ほら、ついてこい。ここの教室、あんまり人来ないんだ。先入って。散らかってるけど気にしないで。好きなように使ってるんだ。ここで、何してるかって。召喚魔法だよ。今回の自由課題。僕は、召喚魔法で使い魔を従えて、提出する。使い魔は、魔法使いにとって欠かせないもの。だから、この学校では、それが卒業試験にもなってる。卒業試験でやるな。今やったって同じだろ。それに、僕だったら可能だ。呼ぶのも、スライムとかの敵な魔物じゃない。ドラゴンだ。っていうか、僕の強大な魔力に耐えれるのも、ドラゴンしかいないだろ。で、指揮はできてるんだ。でも、魔法が発動しなくて。君なら、わかるだろ。ほら、教えろ。早く教えろよ。どうした?僕が頼んでるんだぞ。人に頼む態度じゃない。何?平民出身の、転校生の君に頭を下げろって。嫌だね。貴族の僕が、そんなことできるわけないだろ。そもそも、平民なんだから、貴族の僕の命令に従うのは、当然だ。なんだよ。僕の言うことが聞けないのかよ。わかった。そこまで言うなら。でも、他の誰にも言わないでくれよ。
貴族の僕がヘミに頭を下げたなんて知られたら、お願いだ。僕に君の力を貸してほしいんだ。ありがとう。わかってるなら、とっとと教えろ。なんだ、ちょっとしたミス。今回は、僕の役に立ったことを喜ぶがいい。そして、ご褒美にそこで見てるといい。僕が華麗に、ドラゴンと使い魔の契約を交わすのは。なんだ？こいつら、やめろ！離せ！なんてドラゴンじゃなくて、ショックスモンスターか！早く助けろ！魔法はやめろ！部屋ごと吹き飛ぶぞ！こっちへ来て！杖を置いて、両手で剥がす。なんてだ。よっと。驚いた。魔法は万能だけど、杖がないと使えないのは不便だよな。逃げられないよ。そんな華奢な体じゃ、いくら暴れたって無理。騙したのかって。秘密。それよりさ、もっと楽しいことしたいな。こんな風に服の中に入れてやるよ。どうだ、くすぐったいか。ダメって随分と甘い声を出すじゃないか。服の中、触手が始まると気持ち悪いだろう。いや、気持ちいいのか。生温かくてぬるぬるした触手でぎゅうぎゅうに締め付けた。うわ、顔真っ赤になってる。学園じゃ教えてもらえないこと、俺が教えてやろうか。知ってるか、触手の体液には美薬効果のある神経毒が含まれてる。美薬の意味はもちろんわかるよな。顔を背けるな。こいつが見えるか。これを浴びたらどうなっちゃうんだろうな。誰か来た。助けを呼ぼうなんて考えるんじゃないぞ。普段君が同級生からどう見られてるか分かってんのか。真面目な君が触手に服を乱されて美薬まみれにされてる。はしたない格好を見たらみんななんて思うかな。あの声聞いたことある。君の友達じゃないか。自分の友達に気持ちよくなったら声聞かれていいのか。これくらい耐えてみせる。さすが。でもそうだよな、
まさか触手ごときに屈するなんてありえないよな。だからもっと入れても大丈夫だよな。微弱体液ビュー出してもいいだろ。そうだな、一番敏感そうなここ。こら、声出すなって言ってんだろ。もっと我慢しないと聞こえちゃうだろ。はぁ、あ、腰もビクビクしちゃったよ。いいよ、しょうがない。ゾクゾクするんだろ。どんな人間も耐えられない最強の触手の毒液だから。気持ちいいでしょ。目がとろけちゃってる。これが普段人に見せない本性、メスの姿だよ。他の生徒いなくなったみたい。しょうがないな、抜いてやるか。ほら、ほっとした。いいや、君の本心は違うんだろ。見られてもいいからいじって欲しかったなあ。またして欲しかったらお願いしてみろよ。触手に負けました、またして欲しいですって。よしよし、よくできたじゃないか。やっぱり本当は喜んでたんだ、この変態。ま、召喚魔法の課題もなんとかなりそうだ。ちゃんと後で解毒薬も調合してやる。僕は天才なんだ、当たり前だろ。あと、その、助かった。偶然とはいえ、君のおかげで思いついたことだから。それに、普段からも、僕の相手をしてくれて、僕、君くらいしか、話せる人いないから。これからも、その、仲良く、してやる。それから、また触手モンスターだ。たくさん、落としてあげるから。